中国共産党大会から見えてきた習近平体制の暗い未来。習近平派で固めた最高指導部人事や胡錦涛の機構に驚かされた党大会だったが、そこから見えるのは過去10年の習政権の民間資本に対する態度のブレは共青団派との政治闘争の結果だったということだ。今年10月中旬に中国で5年に1回の共産党大会が開催された。その大会後に発表された人事や大会での習近平総書記の演説は私にとって大きな驚きであった。丸川智夫、東京大学社会科学研究所教授。前任の胡錦涛時代に慣例となっていた総書記は2期10年までというルールが破られ、習近平が3期目に入るということは多くのメディアが予想していた。驚いたのは最高指導部を構成する中央政治局常務委員7名のうち6名が習近平に近いとされる面々で固められたことである。その中には2017年11月に北京市郊外の出稼ぎ労働者約4万人が住む町をものの2週間で叩き潰した北京市書記の蔡奇も含まれる。2018年1月5日の本コラム、火災から2週間で抹消された出稼ぎ労働者4万人が住む町参照。習近平派以外の一人は学者出身の王コネであるが、彼は習近平の知性を特徴づける膨大な量の空虚なキャッチフレーズを作るのが専門であり、政治的影響力は小さいであろう。共青団派のホープは降格。一方、現在の首相である李克強や経済に明るい汪洋は、暗黙の定年年齢である68歳にまだ達していないのに常務委員から退任し、胡錦涛や李克強と同じ共青団派のホープとして常務委員入りが期待されていた胡春華は中央政治局からも外れ降格となった。王古年以外の常務委員6人の経歴を見ると、皆地方で地道にキャリアを積んできた叩き上げの人たちであり、習近平に対して異議を唱えるような見識や人脈を持っているようには見えない。これまでは李克強首相など習近平に対抗し得る見識と実力を持った人たちが最高指導部に入っていたが、そうした力のある政治家たちが今回の人事で排除されたため、今後習近平の独裁色がますます強まる可能性が高い。また最高指導部人事のもう一つの特徴として、7名の常務委員を含む24名の政治局員が全員漢族の男性で占められていることである。政治局に女性が一人も入っていないのは第15期1997年から2002年以来であり、何やら切羽詰まって権力の集中を図っているように見える。もう一つの動きは、大会会場のひな壇に座っていた前任の総書記である胡錦涛が強制的に退去させられたことである。胡錦涛の表情や様子からおそらく彼は認知症を患っており、卓上に置かれた決議文に対して気に食わん、破ってやるといったような不規則発言をしていたのだろうと私は想像している。民営化に玉虫色だった政権前半、胡錦涛が大会に対して不満を持った理由はよくわかる。大会後に公表された習近平の演説原稿を見ると、その中で前任者の知性を徹底して咎めていたからである。その部分は大会では読み上げられなかったらしいが、次のような厳しい調子であった。10年前、中国共産党の中では党が国家の一切を指導していくんだという気概に欠けている人たちがいた。そのため党の指導力が弱かった。党内には党の理念に対する信念が揺れ動いている人たちもいて、そういう人たちは形式主義や官僚主義、さらには享楽や贅沢に走っていて、自分たちには特権があると思っていた。一方、経済の構造的な矛盾も激しく、発展が不均衡でうまくかみ合わず、それまでの体制では持続性がなかった。中国の政治制度に自信を持っていない指導者もいて、法があっても従わず、法の執行が厳格でないという問題があった。
拝金主義、享楽主義、極度の個人主義、歴史虚無主義といった誤った主張がネット上などではびこっていた。経済政策の背景に政治闘争。この激しい非難と大会での胡錦涛の退去劇、胡春華の降格、李克強や汪洋の早すぎる引退等を合わせて考えると、習近平には胡錦涛やそれに連なる政治家たちを排除する明確な意思があったと考えられる。そうなると2012年に始まった10年間の習近平の治世も政治闘争という側面から見直す必要があることを今更ながら痛感している。習近平の時代、特にその前半においては中国共産党の政策は玉虫色で両論併記的なことが常であった。その典型が2013年11月の中国共産党中央委員会総会における改革の全面的進化に関する決議である。この決議は胡錦涛時代10年間の国有企業改革の停滞を打破する画期的な内容を含んでいた。国有企業に民間資本を導入することを意味する混合所有制改革が初めて提起され、その後実際にほとんどの国有企業で混合所有制が実施された。国有企業は工場などの事業を自ら運営するのはやめて、工場などは売り払い、シンガポールのテマセクのようなソブリン投資ファンドに転換すべきだと解釈できる文言も織り込まれていた。このようにこの決議は国有企業の民営化を推進すべきだと考える人々の主張に沿った解釈が可能であったが、同時に国有企業を強化すべきだと考える人も自らの考えに沿った文言を見つけることができた。そうした玉虫色の性格をよく表しているのが次の文章である。トランプのハイテク制限に対抗して国有企業へ回帰。少しもぶれることなく公有制経済を強固にし発展させ、公有制を主体とする方針を堅持し、国有経済の主導的役割を発揮させ、国有経済の活力、支配力、影響力を不断に強める。少しもぶれることなく非公有経済の奨励、支援、誘導し、非公有経済の活力と創造力を刺激する。なお、非公有経済とは民間企業のことを指す。その後の実際の政策も両論併記的に進んでいった。一方では李克強首相が2014年に大衆創業、満州創新のスローガンを打ち出し、民間のベンチャー企業やベンチャーキャピタルが活発化し、多数のユニコーン、企業価値10億ドル以上の未上場企業が誕生した。他方では半導体などへの国策投資ファンドが作られたり、国有企業同士の大型合併を通じて独占力を高めようとする試みが行われた。だが2019年あたりから両論併記というよりも国有企業の強化、民間企業の抑制という方向に政策が傾いてきた。そのことを示すのが2019年10月の中央委員会総会における中国の特色を持った社会主義制度の下での国家ガバナンス体系とガバナンス能力強化に関する決定である。その中で少しもぶれることなくという2013年の玉虫色の文章が繰り返されているのであるが、国有企業の競争力、イノベーション力、支配力、影響力、リスク対応力を高め、国有資本を大きく強くするとも書かれているのである。つまり以前にはなかったイノベーション力、リスク対応力という言葉が付け加わっている。アントの上場に直前で待った微妙な変化ではあるが、2013年から2019年の間にあったことを考えるとなかなか意味深長である。すなわち2017年に発足したアメリカのトランプ政権が中国の一部のハイテク企業を敵視するようになり、半導体やソフトの輸出を制限するようになった。その結果、工場の操業停止や市場シェアの急落に見舞われる中国企業が出てきた。こうした状況を踏まえて、国有企業の力を利用して、
半導体やソフトを国産化しておけばこんなことにならなかったはずだという議論が共産党の中で高まったことは想像に難しくない。さらに2020年秋以降、社会の中で大きな力を持つようになった民間企業に対する締め付けが強まった。まず2020年11月にネット小売大手アリババの子会社であるアントフィナンシャルが香港と上海の証券取引所に株を上場しようとする直前に、アントが担っているネット上の金融仲介事業に対する規制が強化され、そのためアントの上場が無期限延期となった。